Yeah, it's fantastic. はい、こんにちは、井上サンタです。久々のサンタスティック TV です。東京トライブワールの11話を書き終えましてね、久々に、休日ができたんで、これからスタッフ3人と、ほったらかし温泉の旅に行きたいと思います。皆さん、こんにちは。漫画家の井上サンタです。私と堀津くんと菅新の3人でですね、山梨県、山はあるのに山梨県のほったらかし温泉にね、昔から行こう行こうって言ってたんですけどもね、なかなかタイミング合わなかったんですけども、僕の東京トライブワルの10話11話書き終わって時間ができたんで、菅新のお父さんの車で一路中央自動車道に乗ってですね、ほったらかし温泉を目指しました。中央、今中央自動車道ですか？中央自動車道です。で、ホテルプラザ K がありますけど、八王子が どれぐらいですかね、あとね。もう、あと8キロぐらい。8キロで、はい、調布過ぎたところですね。そんな感じです。蘇我新のね、お父さんはですね、東京トライブワールのね、錦糸町のね、ヘビっていうね、軍団のね、小峠っていうのがね、キャラクターがいるんですけどね、2巻今度、発売になりますけどね、2巻発売はまあ秋かな、なりますけど、そこで出てきますね、蘇我新のお父さんは。蘇我新のお父さんは船出してくれて、東京湾をね、クルージングして撮影したんですけども、その時にキャプテンのね、帽子かぶっててね、あまりにもフォトジェニックだったんで、漫画に出しちゃったらですね、蘇我新のお父さんは喜んでくれて、近くの飲み屋さんに別冊ヤングチャンピオンをたくさん持っていったなんてね、ちょっといい話があるんですけども、さっきねご飯食べてきた俺、ずっと行きたいおでん屋があったのね、このね吉野家でね、牛皿定食にし、定食っていうか今糖質制限してるから、長いよねこの話が。いや、ただね、やっぱり吉野家の気分じゃなくて、気になってるその飲み屋の形したおでん屋行ったので、ほとんどカウンターしかなくって、そこにさ、すげえ喋るおじさんがいた、なんか声が大きいので、すごい喋るおじさんで、机、椅子1個挟んですごい静かに聞くお兄さんがいて、で反対側にちょっと小太りのお姉さんがいて、それしかいないんだよ。でとにかくその声のでかいおじさんが自分の会社で会ったことを喋ってんだけどさ、喋り好きなの。だから俺も気をつけなきゃいけないと思っちゃった。なんかね、めちゃめちゃ喋るの好きだなって感じの喋り方なの。ところが私が会社に入って、最初にそもそもなんでそいつが会社に入ったのかっていうことを考えるべきだったってことに気づいたのはその後なんですとか、こんな喋り方なの。だからなんかね、喋りたくてしょうがないんだろうなと思うんだけども、話の内容がそんなに面白くないんだよね。あれでも確実に店の中にいる人みんなに聞こえてるからね、あの話。ああいうのに友達になっていくんだろうね。でまあそんなこともありつつ、ちょっと旅の話に戻ると、まあ、昔ね、その漫画の担当のコンさんとね、このコース行ったんで、まずその山梨県ドンキホーテをね調べといて、ここなんか昔あれだったんだよね、なんだったっけ、秘宝館ね、秘宝館だったんで、そのインドのタージマハールの格好していて、で我々着いた時はあれだよね、入り口がなんか真っ暗になってて、何年か前コンさんと来た時はそこが入り口だったんだけど、裏側が入り口になっていて、ほいでまあ夜中空いてるとこっつったら、まあ、ドンキホーテなんで行ってみたけど、テレビとか安くってさ、60インチとか、下手したら5万円台とかであるんだよね、メーカーにこだわんなければ。すげえ昔やっぱ40万50万したから安くなったなーなんて言いながら、でもまあ別に我々買うもんないから一周しちゃったよね、まあ、渋谷にメガドンキができてんのにっていう世の中なんだけど。これでも録画対応ですか？え？ハードディスクさせたらそのまま録画もできるから、すごいね。昔こういうの高かったからね。
40万とかそういう世界でしょう。あるのもつけてないのだったら、すごい言いづらいですね。そんで駐車場出たら、同じ、ね、敷地内にラウンド1があって、若い人はラウワンって言うんだよね。でラウワン行ってカラオケかボーリングしようかって話して、まあ、菅新がなんかボーリングしたいって感じだったんで、まあ、ボーリングしますかってことで2階に行ってボーリングしたよね。これあれだよね、途中でなんかムーンライトスペシャルじゃないけど、なんかこう真っ暗になるのがあって、みんなボール持ってここでストライク出たらなんかおまけがありますよみたいな。僕全然ダメなんですけど、まあ、綺麗だよね、的にね。サングラスもかけてるし、真っ暗だし見えない。ボーリングした後にカラオケしようと思ったけども疲れちゃったから、あれだね、特筆するべき点としては、俺らの隣の隣のレーンぐらいでいかにもピンクコンパニオンって感じの人たちと、まあ、会社の人たちがね、そのお姉さんたち連れてボーリングしてたっていうのが、俺だからもう半分ぐらいはそこを見てたよね。で疲れちゃったんで、俺らの計画だったらその、まあ、ちょっと眠らないと次の日帰ってくる時に寝不足になっちゃうんで、海鮮っていうスーパー銭湯的なねとこに泊まって、でも 2,3 時間その横になってから行こうと思ったんだけどね、なんか入ったらもう夜遅く、夜中の 2,3 時だったから、お風呂に入れませんよって言われて、まあ、風呂はその後ほったらかしに入るからいいと思ってたんだけど、大広間でなんか雑魚寝するみたいなスタイルになってて、男女ちょっとこう薄いマットレス引いて入り乱れるみたいな感じで、ちょっと俺はそこに寝れないなと思って、菅氏もなんかシーキビだなって話してて、でその大広間抜けるとなんか中庭みたいになっていて、そこにハンモックが3つぐらいかけてあったから、そこで寝ようかってことになったんだよね。で俺トイレ行って戻ってきた堀津くんたち蚊に刺されてて、ここじゃ寝れないってことになったんだけど、そしたらもうほったらかし温泉って日の出の1時間前からもう入れるって言うんで、もう4時半ぐらいに入れるって言うんで行っちゃおうかっつって行っちゃったんだよね。そしたらまあ朝焼けっていうかね、日の出が出る前が綺麗でしたね、空がね。ほったらかし温泉っていうのはあっちの湯とこっちの湯っていうのがあって、まあ、日によってなんか最初に入れる場所が変わって、なんかあっちだったりこっちだったりするんだけど、で、温泉浸かりまして、でまたこう段々畑みたいになっていて、遠くにこう富士山が見えて綺麗なんだよね。でまあ結構その朝の4時半ぐらいだけど混んでたよね、やっぱ人気スポットってことで結構人が来ていて、だけどまあこう気持ちいい朝のこう空気とこの光を浴びながら、だんだん山の向こうに日が昇ってくるのを見てたらさ、途中でなんだろう、あれ高校生ぐらいのノリのさ 5,6 人の団体が来てさ、そいつらうるさかったね。でも綺麗な景色にこう重油をぶちまけるかのような、これ松尾清さんのよく使う言葉なんだけど、まず綺麗な景色見てさ、何これクソ綺麗とかつってそれでグッと汚くなるんだよね。でその後ね、まあ、警察に捕まりそうになった話を延々としてたらね、うちの特攻隊長菅新がまあ強烈な睨みを聞かしてましたよね。で風呂入った後に気まぐれ屋っていうね、気まぐれんっていうのもいましたけど、いましたって過去形にしちゃいけないよね、なんかまだいたりするかもしれないから、気まぐれ屋でこれ生卵とご飯と納豆がフリーでついてきて、たくあんなんかあるよね、はい、そういう朝食を食べて、で俺糖質制限してたけど、まあご飯糖質だけど、まあ食べちゃったよね、食べちゃうよね。でさっき の, そのスーパー銭湯寝れなかったからどうしようどうしようって、その要するにその後中村キースヘリングっていうところまで、まあ、高速使っても1時間ぐらいあるから、でまだ空いてないんだよね、
そしたらこの同じほったらかしの敷地内に休憩室が2つあって片ね、人がいないんだよね、うん、でそこがこう木のウッドのいい感じになっていて、お座布団とか引いてね、うん、寝たんだけど、その後ダニに食われちゃってダニーハザウェイにこうちょっと食われちゃって、スガシンとか首かなりダニーにやられちゃって、まあ堀津くんは被害を防いだんだけど、結構強力なダニーがこういて、で、まあ、皆さんだから気をつけなはれやっていうのがあって、中村キースヘリング美術館、ここもずっと行きたいな行きたいなって思ってたんですけど、行けて、でここ良かったね、うん、そのキースヘリングの、まあ、作品群はもう当然いいんだけど、そのキースヘリングのためにできたその美術館で、あの建築家いいね、でみんなあの素敵なスタッフで、まあ、温かく出迎えてくださって、でまあたまさかなんか我々が結構他のお客さんいない時間帯だったんで、その後団体さんのねバスが来ちゃったけど、まあ、ゆったりとあのキースヘリング美術館を見えて、あれはいいよね、すごくキースヘリングの作品とあの建物の調和が良くって、でなんかこうキースヘリングがこう死を宣告されてからの描いたこう三角形のなんかこう立体物とかもいいし、その中村さんっていう方が個人で収集されたそのコレクションをまとめた世界で唯一のねキースヘリングのギャラリーなんですよね、常設の。そこ見て、ジビエ料理を食わしてくれる千人小屋に、中村キースヘリングのスタッフもその時やられてたあのニューヨークからやってきた小杉さんとね、小杉さんちょっとニューヨークずっと住んでるんで、あのフランクチキンズっていう日本人グループのメイクにすごい似てたっていうのは本人には言わなかったんですけどちょっとやっぱニューヨーク暮らしが長いとフランクチキンズに似てくんだなとかって思ったんですけど、まあ、そこのね、クマとかも食ってね、ジビエ料理をいただいて、帰国しました。帰国じゃない。まあ、東京帰ってきましたね。と、うん、いう感じで充実の旅でしたね。そんな感じの旅をしたんで、またね、このサンタスティック TV でいろんなとこ行くんで、レポートしたいと思います。じゃあまた次回です。バイビー。